皆さんこんばんは。グラインドハウス有島博史です。今日はですね、子供の戯れの声を BGM にお届けしております。今晩ここね、車輪があるでしょう。これね、デゴイチの車輪なのよ。ある種祐天寺の名所でもあって、毎朝ですね、祐天寺の毎朝とね、毎夕ね、駅の近くにあるね、カレー屋さんのね、おじさまがですね、こう磨いてるんですよ。俺高校の時によくここ通学路だったんだけど、ここ通ってる時にみんなに声をかけるの、おはようございます、いってらっしゃいって。それが俺の、目覚まし時計だったっていうようなね。まあそれはさておき、今晩ね、最初にご紹介するのはヘイトブリード。通算5枚目にして、なんと初のセルフタイトルアルバムになりました。そのヘイトブリードから In Ashes They Shall Bleed。はい、ヘイトブリードの最新ビデオ In Ashes They Shall Leave を見てもらいました。長年ね、まあ、約10年ほど、在籍したショーン・マーティンが脱退して、ウェイン・ロジナックというですね、オリジナルメンバーが
これでバンドに戻って、ジェイミー・ジャスターボーカル、クリス・ビーティーベース、で、まあ、ウェイン・ロズナックギター、フランク・ノビネックギター、マット・バーンドラムス、これが5人のメンバーで、今回のねアルバムは、まあ、基本的にヘイト・ブリードの作品であることは変わりはないんだけど、ずいぶんね前とは楽曲のニュアンスとかタッチとかね、こう来るバイブというのはね、まあ結構新しい領域に足を踏み込んでいて、人によっては問題作かもしれないし、まあバンドとして見ればね、次のこう領域に、いわゆるリーチしたって作品、そんな彼らがラウドパークね2日目来ます。でっかいモッシュピットで迎えましょう。はい、ここで我々的宣伝コーナー、最新号が店頭に並びました。表紙が10フィートで、裏表紙がなんとミューズ。我々にとってみればね、ある種の新基軸かな、このアプローチはね。で、今ご紹介したねヘイトブリードがちゃんとインタビュー載ってるんですよ。ほれ、これがあの新ラインナップね、さっきビデオで見ただろっつうね、はい、で今回はですね、これまた新基軸で、おまけというか付録がついてるのね。これがね、じゃーん、なんとスリップノット16ページのピクチャーブック、まあ、これまでの約10年間のね、軌跡を追いつつ、その時その時のこう、なんていうのかな、ポイントになるようなことをまとめたような感じなんで、ぜひ皆さんチェック。続いてはですね、ヘッドホンプレゼントご紹介しましょう。テイストオブケイオスとかね、ラウドパークにも出演して、もうぜひ洋楽のリスナー、洋楽のファンの方はこの彼ら日本のバンドチェックしてほしいんだけども、10月のね、7日に、3枚目のミニアルバムプロディギウムを発売するんだけども、10月23日には渋谷のオーウエストにてワンマンライブもあるんで、本当にね独自の空間、特にアンザの表現力。それでは No Where。Kiss him.